はい、どうも、ケイタです。今回ね、ちょっとこの、ドン天っていう感じ、まあ、ローライドでめちゃくちゃええ感じ。で、寒の戻りでめちゃくちゃ寒くなってるんですけど、まあね、多分バスは普段よりは動いてるんじゃないかなと思ってます。気温がね、まあ8度とか。で、まあまあ寒いです。かなり寒いですけど、で、雨もね、冷たい雨が降ってますけど、多分ね、水温が一回バーって上がりきったんで、まあバスはね、がっつり動いてると思います。大体ね、この季節、毎年寒の戻りとか言われて、そういう時ありますけど、大体ね、その魚の動きは活発になるので、まあ多分今日もいい感じで釣れるんじゃないかなと思います。とりあえず、このブラックレーベル、これ一本でいきます。はい、まずね、ローライトで雨混じりなんで、これ。新しいクルコマ 13g、これでいきます。はい、次はね、ピンクロースティック、これの、0.4g のネイルシンカー入れて若干バックスライドセッティング、これでいきます。抜けた。なんでこんな抜けたの？え、マジで？なんでやろ？抜けた。めっちゃいい当たりやったんやけど、今の。
っちゃかった。小林やったけど、ビーフリーズ食ってきた。止めた瞬間。あまりわからんかった。やってもた。まあ、ちっちゃかったから、いいかな。はい、これ、ビビビバグにフラスカートつけてます。これで、ネオ玉 7g。これで、対岸のカバー打っていこうかなと思います。めっちゃ元気。ちょっと右からね、2匹バス回遊してきて、で、ビビビバグのこれ投げたら足元のブレイクのところで食った。でも外掛かりなんですよ。ほら、危なかった。はい、これで、これ太いですね、こいつも。はい、いい体型のバス、やったね、かっこいい。はい、エバスゲット、シャー、ありがとう。太い、ほら、ブクブク。もうちょっとあれかな、卵が熟成されたらブリブリになるかな、多分。シャー、ありがとう。これ、あ、この辺や。はい、46ですね、46センチ。シャー、ありがとう。はい、今釣れたのがね、これ、ネウオ玉 7g に、マルチフセット X の20に、ビビビワグ4インチに、ゲイリーのフラスカートを移植したもの。このフラスカートは、フラスカート単体でも売ってるんで、そういうのも僕買ってね、つけてます。春はね、こういうボリュームある方が良かったりするので、ちょっとでもね、ボリューミーな感じにできるんで、便利なんで、これでやってます。ほんで、今のバスはね、向こう、シャローなんですけど、向こうから徐々に2匹で泳いできて、ほんで、僕、対岸狙ってたんですけど、もうバーって回収して、目の前に置いといて、着水音ないじゃないですか。で、バスがふーって寄ってきたというか、泳いできたときに、ちょんちょんちょんって動かしたら反応してくれたんで、で、目の前がね、ブレイクになってるんですよ。なので、食った瞬間が分からなかったんですけど、このブレイクの下でね、ちょっとこう、動かしたら、コンってきたんで、合わせたって感じです。もう、外がかりやったんでね、多分、まあ、春特有のバスで、今日ね、結構、すっぽ抜きやってるんですけど、食ってパッて吐くんですよ。パッて吐いて、その潜ってやってパッて吐いた瞬間に多分テールだけかじっとったんでしょうね。テールだけかじっとって、こう外にブスって刺さる感じ、多分こういう感じ、こう加えてバスが走ると、そこでフッキングすることによって口の中ではなくて外にフッキングする、まあ、そういうね、フッキングが結構この春っていうのは多いんで、なんかそのやっぱりスポーニング絡んだ魚っていうのは、食性じゃなくて威嚇で食ったりもするんですよ。なので食って吐いて食って吐いてみたいなことをするんで、ちょっとね、危なかった一匹ですね。はい、でもまあまあ硬いところには刺さってくれたんで良かったです。
ただ硬いところに貫通したからこそ針先が行ってしまいました。やってもだな。今日ね、あんまり持ってきてないんですよ、実はルアーを。で、ワームもね、ピンクローステック、AK チャンク、で、ビビビバグ、で、スーパースティックとなくして、ちょっとね、ワームがなくなりそうです。はい。早くもワームがなくなりそうです。なので、まあまあ、ちょっとこのポイントだけやって、ワームなくなったら、今日は帰ろうかなと思います。まあ、もうちょっとね、引き続き、せっかく釣れたんで、やってみます。はい、お疲れ様でした。今回ね、ちょっと苦戦しましたね。全然ローライトの恩恵がなく、ちょっとバスがローダウンしてしまったかなって感じです。まあ多分最初にね、水温低下で影響ないやろとか言ったんですけど、多分水温低下の影響でしょうね。はい。もう完全にね、この間と全然反応が違うくて、あんな巻きでね、全く反応してくれない状況。で、まあ一発ね、ビーフリーズで当たって、で、かけてね、手前でバレて、まああれちっちゃかったですけど、で、あと、ピンクロースティックで当たって、すっぽ抜けて。で、ビビビワグの猫力ですっぽ抜けて。って感じで、まあ、かなりね、食いしぶってたんじゃないかなと思います。はぁ、あ、まあ、一匹釣れたんでよかったんじゃないかなと思います。あー、ちょっと、思ってたよりね、だいぶ、緊張感なんで、ちょっとショックですけど、まあまあ、こういう日もあるんじゃないかなと思います。じゃあ、終わります。お疲れ様でした。